こんにちは。参議院議員の西田昌司です。今日は3月の4日の月曜日です。実は先ほどですね、官邸に参りまして、世耕官房副長官にお会いして、例のこの JAL 問題、まあこれはですね、私が2月18日の、予算委員会でも、総理に対しまして質問してまいりまして、問題がある、もう一度、この再生内容について精査していくという、趣旨の答弁をいただいたんですけれども、そのことを受けてですね、石井予算委員長もですね、西田議員のただいまの指摘は大変重要なことを指摘していると。で、政府はこれをちょっとまとめて予算委員会に報告するようにということがありですね、それが予算委員会の理事会で報告されたわけです。で、それをですね、今日は、世耕、官房副長官のところに持ってきまして、私がぜひ、官邸としてですね、所管のそれぞれの省庁についてですね、説明するようにということの、この問題点を書いた、メモを持っていたわけなんですね。で、世耕、副長官からもですね、しっかりこれやっていこうということをおっしゃっていただいたんですが、問題はですね、何度も言ってますが、要するに企業再生支援機構が、決めたこの再生スキームに問題があるわけです。で、この、本来、企業再生支援機構を使う場合はですね、これは公共政策として企業再生するんですから、まずは雇用を守ると。それから、JAL の雇用とですね、JAL の路線を守る。それから、ライバル会社である ANA にですね、迷惑かけないように。まあ、この3つのことをですね、まず念頭に置いてやらなきゃならないんですけれども、この公共政策としてのこの3つのことをですね、全く無視をして、そして、JAL をピカピカの会社として再生したことが一番の問題なんです。で、それをですね、稲森さんが、京セラの名誉会長、創業者の稲森さんがですね、それを受けて会長となってですね、一生懸命企業再生したということで、そのピカピカの会社に稲森さんがされたこと自体を私はですね、問題してるんじゃなくて、結果としてですね、そのことが、そのことによって、ピカピカになったことによって、もともと路線の確保と従業員の確保、それからANAに対する配慮という3つの問題が全く忘れ去られてしまっておかしなことになっているよということなんですよ。ですから、この問題はですね、こういうことを決めた政府側に問題があるわけです。で、そこで、これ誰が決めたのかということを考えてみると、企業再生支援機構の支援委員会、まあ、この瀬戸さんという方が、その再生委員長です。そしてその方がですね、いわゆる、この管財人になって、ANAの、JAL の、この最高責任者にもなっているわけです。つまり、その支援機構としてはですね、今言った3つの法令制の観点で守らなきゃならないことを、監督する立場の人間と、先頭に立ってですね、JAL の再生する人間とが同じ人がやっちゃったと。これがですね、まさに利益相反なんですよ。だから、本当はですね、その、企業再生する現場の人間と監督する人間は別の人がやってなきゃならないんですが、それが一緒の人になって、まあそれがですね、一緒になって JAL を結局はピカピカの会社にして再生したところに問題がある。ですからまずこの企業再生支援機構側に問題がありますけれども、これはですね、そういう再生をしていることをもっと上の観点から見るのが時の政権だったわけですよ。内閣であり、担当大臣であったわけですね。で、この方々も一緒になって、このJALをピカピカに会社にすることになっている。ですから、誰もこの公共政策を考える人がいなかったというところが問題なんです。ですから、最終責任は民主党政権に当然あるんですけれども、まずは現場の一番の責任者であった企業再生支援機構がどういうことをやってきたのか、そこをですね、私は明らかにさせなきゃならないと思っているんです。で、野党時代から、再三にわたって私はこの企業再生支援機構の議事録あらずだから、その議事録を見せなさいと。その中でどういう再生支援がされたのかということをですね、検証したいと言っていたんですけれども、全く私にはそういう情報が出てきませんでした。で、今、与党になりましたけれども、与党になってもですね、彼らは、まあ一応ですね、政府の承諾を得てやってきたんだからということで、この見せたがらないんですよね。で、見せるにしましても、この墨を塗ってやらなきゃならない。プライバシーの問題がありますね、ということを言ってますから、私はもう、今日、世耕、官房副長官に申してたのは、そういうことも含めてですね、総理大臣の安倍総理がですね、問題あり調べるとおっしゃってるんですから、
官邸として官房副長官が、その役人を動かしてくださいと。で、私が、その細かいところまでもう密集ないですから、この安倍政権としてですね、これをしっかり検証していく。そのためには、まずは議事録などを調べてですね、検証していただきたい。まあ、こういうことをお話ししていたわけなんです。世耕官房副長官からも、そのことをしっかりやるということでお話しいただいたわけで、あとは、この政府側がですね、しっかり対応することを見守っていきたいと思っております。そしてですね、これから、二度とですね、こういう、この不明瞭な、不公正な、まあ、こういう企業再生ができないように、このスキームをきっちり作っていかなきゃならない。事業再生のルールも作っていかなきゃならないと思っています。それからもう一つは、旧株主問題なんですね。この旧株主の方々は、全く、今までですね、そういうところに、自分たちの声が届けられなかったんですけれども、一部の、旧株主の方々がですね、なんで我々のこの本来株主としての権利をですよ、全部 100% 消却されてしまって、この第三者上司で、一部の旧株主にその権利が与えられたり、まだ全く関係のない、京セラや大和証券グループが、新しい株主になったり、おかしいじゃないかということを訴えておられる方がようやく出てまいりました。私はこの方々ともですね、連携しながら、結局は、損をしたのは、そういう、国民が損をしたわけでありまして、一部の、企業家の利益のためにですね、大多数の国民が損をしている、この今回の仕組みはですね、これからも噴火させることなく追求していきたいと思っていますので、皆さん方もぜひ、ご注目、ご関心を持って見守っていただきたいと思っています。それから、TPP の問題ですけれども、これも、実はですね、明日から、自民党の中で TPP の、この対策委員会が発足いたしまして、私もその中で主査という立場で、まあ、この農業問題以外のですね、様々な問題点を、ちょっと調べてくれという、役も任命されましたので、明日の初会合で、まあ、いろんなことを話し合いながら TPP のメリット、デメリット、まあ、メリットはなかなか見えてこないんですけれども、このデメリットをしっかりですね、国民に伝える役割を果たしたいと思います。まあ、ということで、今週もまた、一生懸命頑張っていきたいと思います。今日もご覧になっていただきましてありがとうございました。